皆さんこんにちは。チャンネルの時間です。はい。前回ですね、塗膜の弱点っていうようなことでね、塗料は塗った内側からの水に弱いんですよ。ね、お話しさせていただきました。で今回まあちょっとね、それの続きといいますか、似たようなね事例をねお話したいと思います。建物ね、いわゆる外壁の塗装をしますよね。で基礎の部分があります。基礎の部分通常は塗料を塗ってないですね。塗装してないわけです。でなぜかわかります？前回のねお話でちょっとヒントがあります。いわゆる塗った塗膜ね、内側からの湿気ねもしくは水に弱いですよってお話しました。でそれがまさしくやっぱり基礎の部分もね、そういう症状が出ます。ですからいわゆる何でも弱って塗れば、めくれてきやすい場所になります。ですから通常は、基礎の部分は塗装しないですね。ちょっと今回もねこの図で説明したいと思いますが、これちょっと天使の輪出てますね。これ天使の輪ねちょっとこうで照明なんでね、ちょっと我慢してくださいね。なんかうろちょろしますけど、はい。こちらですね、ちょっと映りにくいように、こうですか、これで映りにくいですね。室内側があって、外壁があって、基礎があります。で、いわゆる土間がありますよね。で、雨が降ると、この土間に水が溜まるわけですね。で、土間から水吸い上げていきます。で、基礎のところ少なからず水にこう吸い上がっていくわけです。で、そこにこう赤いもん、ね、いわゆる塗膜を塗ってしまうと、この中からね、ここは染み込んでいきます。染み込んだ水は外に抜けようとしますんで、その時にこの基礎の下の方ですね、塗料がめくれてきやすくなってしまうということになります。ですから通常の塗料を塗るとね、基礎の部分はペンキはめくれてしまうということになります。ですから見栄え的に良くね、昔は洗い出しというようなね、いわゆるちっちゃなこう石をね、車間で塗りつけて、でこうその石が見えるようにね、いわゆる洗い出すわけですよ。そういう技法なんかでね、してるところもありますが、最近はもう本当にね、いわゆるコンクリートの上に、モルタルをしごいて、モルタルとコンクリートね、皆さんちょっと分かるかどうかあれなんですが、いわゆるコンクリートっていうのは、いわゆる基礎の枠をね組んで、その中に流し込むね、いわゆる、セメントに、砂と石が入ってるわけですね。で逆にその石をのけて、いわゆるセメントに、砂だけを混ぜたもの、これがいわゆるモルタル、いわゆるコテで塗れるようなものですね。ですからそれを、いわゆるコンクリートを仕上げた上にもう一度きれいに仕上げるためにね、モルタルを塗るわけなんですが、そのモルタルの仕上げでね、ハケ引き仕上げとかね、いろいろコテ押さえとかありますが、そういった仕上げで置いてるところが、多いですね。でどうしてもねそこなんかこう見栄え的に良くないなとか、なんか汚れてきたなとか、汚いなっていうんであれば、塗ろうと思えば塗る塗料はあります。ちょっとメーカーさんもね限られてきます。で例えば菊水さんのね、アリガードっていうようなものはこれ塗るだけじゃなしにね、基礎の塗料なんですが、塗るだけじゃなしに、いわゆる虫を避けるね、っていうような効能もあります。こういったね、何種類か、基礎用の塗料っていうのも出てますんで、それはね、やっぱりそうめくれにくいっていうね、糖質系のような塗料になってますんでね。そういったものありますんで、そこはね、塗る際、塗りたいなと思えばご相談してください。ただ通常はね、塗る場所ではないんで、普通に塗装屋さんに見積もりを頼んでも、基礎の部分は、塗装の見積もりに入ってないっていうことをね、ご理解していただいたらいいかというふうに思います。はい、そしたら今日はここまでになります。また次回よろしくお願いします。失礼します。